後半は昭栄のキックオフで試合開始となります。三重はリターナーに8番と81番を配置しております。8番は河合、群馬大学出身。81番は古、山形大学出身。昭栄のキックオフキッカーは0番の田中が務めます。関西大学出身。現在チェーンにトラブルが発生しておりますので、しばらくお待ちください。これより後半戦開始です。昭栄キックオフ。三重リターンに入ります。リターナー81番、中央突破を図りましたが、自陣20ヤード付近でボールデッドし、この位置からの攻撃と変わります。三重ファーストダウン10、ボールオン自陣22ヤード。パス不成功。ここで三重ロングパスを狙いました。ここまでショートパス中心でしたが、ここで強つくような形でロングパスを投じて、ターゲット9番に投じましたが、しかしこのパスキャッチできず、パス不成功となっています。相手のディフェンスを出し抜く見事な一手でした。三重ファイアーバードセカンドダウン10。パス不成功。再びロングパス。今度こそターゲット8番へのパスでしたが、これは昭栄6番が見事にパスカットし、パス不成功としています。三重ファイアーバードサードダウン10に変わります。
三重サードオンテン。インターセプト、ターンオーバー。今度は逆サイドでのロングパスを投じました三重ファイヤーバード。しかしこのパスを見計らいインターセプトしましたのは翔英19番。インターセプトにより攻守交代となります。ターンオーバー。見事インターセプトを果たしましたのは翔英ブリザーズ19番の新井、近畿大学出身のプレイヤーです。これにより攻撃権変わりまして翔英の攻撃に変わります。翔英ブレイザーズ相手陣33ヤードからのファーストダウン10。一気に開いた、タッチダウン。翔英ここで中央突破のランプレーを敢行しました。ランニングバック32番、味方ブロッカーをうまく生かしまして中央をすり抜け、そのまま一気にエンドゾーンを駆け込んでタッチダウン。翔英32番の野田、味方ブロッカーを生かした素晴らしいランでした。これによりまして翔英6点追加となっています。そしてキック成功1点追加、翔英ブリザーズ49点、三重ファイヤーバード0点となっています。さあその後半最初の攻防は結果的には翔英が先にタッチダウンを得る形になっています。三重さあ先ほど見せましたロングパス攻撃戦に再び出るでしょうか。翔英キックオフ。ここは翔英ビッグリターンを避けるスクイブキック、ゴロキックを展開しました。三重これを自陣30ヤード付近で確保しこの位置からの攻撃に変えます。三重ファイヤーバード自陣30ヤードからのファーストダウン10。まず中央へのランプレーでトップ上がります。キャリア16番に託しました。しかしこのランを翔英94番対応し1ヤードロスに変えています。見事な反応をしましたのは翔英ブリザーズ94番の森、高千穂大学出身のプレイヤーです。三重ファイヤーバードセカンドダウン12、失礼しました、セカンドダウン11。さあ抜けている、ナイスゲーム、ファーストダウン。ここで三重はパスプレー、ターゲット8番にパスを投じました。
8番見事にすり抜けこのキャパスをキャッチ、一気にロングエンし攻撃権更新です。三重ファイヤーバードファーストダウン、素晴らしいパスを決めました。クォーターバック9番は日光、北海道工業大学出身、取りました。ワイドレシーバー8番は河合、群馬大学出身のルーキーです。三重ファイヤーバード相手陣に入って、相手陣43ヤードからのファーストダウン10、パス成功、ナイスヒット。今度は左に展開したワイドレシーバー81番にパスを成功させました。しかし取った瞬間に翔英6番も素晴らしいタックルでゲインを1ヤードほどにとどめております。見事キャッチしましたのはワイドレシーバー81番のフル、山形大学出身のチームキャプテン、そしてそれを仕留めましたのは翔英6番の高倉、近畿大学出身のプレイヤーです。三重ファイヤーバードセカンドダウン9、今度はオプションプレーです。ランニングバックに選択上ピッチをしまして左オープン突破を図らせました。しかし翔英ディフェンス厚く、このランプレーノーゲインとなっています。三重ファイヤーバードサーダウン9、さあ相手陣42ヤードの位置にあります。さあこのパスどうなるか、パス成功、ファーストダウン。この距離をクォーターバック9番、ワイドレシーバー8番へのパスで突破しまして攻撃権更新です。三重ファイヤーバードファーストダウン。ここで再びクォーターバック9番日光からワイドレシーバー8番河合のホットラインが起動しました。三重ファイヤーバード相手陣32ヤードに入ってのファーストダウン10、ここでランプレーを投入しました。キャリア16番、ハンドオフを託されまして中央突破を図りましたが、相手のディフェンス圧力があってゲイン2ヤードにとどまっております。キャリア16番は下本でした。鳥取大学出身、三重ファイヤーバードセカンドダウン8、ボールオンは相手陣30ヤード。パス不成功。今度は左に展開したワイドレシーバー8番にパスを投じました。しかしそのパスは翔英3番がパスカットし、パス不成功としています。見事なパスカットを披露しましたのは翔英3番の後藤、近畿大学出身。三重ファイヤーバードサーダウン8、ボールオン相手陣30ヤード。パス不成功。ここでクォーターバック9番エンドゾーンへのパス、ワイドレシーバー8番とディフェンスの、1対1の勝負に持ち込みました。しかしこれは翔英のディフェンスカバーが勝り、パス不成功となりましてフォースダウンに変わります。さあ相手陣30ヤードの位置で三重フォースダウンに入りますが、どのようなプレーを選択するでしょうか。ここでホイッスル、三重ここで後半1回目のタイムアウトを取ります。
この配信は X2 ウエスト、X3 ウエスト全19チーム合同企画によって実現しております。この企画にご賛同いただいた企業の方々、そして個人の方々のご寄付、ご記者、ご支援によりまして、この企画は実現いたしました。皆様のご厚情大変ありがとうございます。この企画は現在も募集継続しております。この YouTube 配信の説明概要欄にその申し込みとなるショッピングカートの URL が記載されております。こちらの企画の内容にご賛同いただけます方々は、ぜひご協賛をよろしくお願い申し上げます。試合再開になります。三重フォースダウン8、プレーを選択します。さあ8ヤード獲得にこの1回をかけます。フォースダウンギャンブル。パス不成功。ここで密集点にありました。タイトエンド80番にパスを投じましたが、ディフェンスのカバー厚く、パス不成功となりました。4回目の攻撃失敗ですので、攻守交代となります。ここでウォーターブレイクに入ります。この配信は X2 ウエスト、X3 ウエスト全19チームによる合同企画によって実現しております。この企画にご賛同いただけました各企業の方々、そして、個人の方々のご寄付によりまして、この企画は実現いたしました。皆様のご厚情大変感謝申し上げます。これによりまして、この会場にお越しになることが叶わない方々、そしてこのお時間にご覧いただくことが叶わない方々にも、この試合をご覧いただくことが可能となりました。ぜひともこの企画継続したいと思いますので、その活動にご協力お願い申し上げます。ウォーターブレイクたけまして試合再開です。松永に攻撃権変わりまして、松永自陣30ヤードからの攻撃、ファーストダウン10、パス不成功。ここでクォーターバック2番プレイアクションからロングパスを投じました。ターゲット4番、しかしこれは三重のディフェンスカバーよく、パス不成功となっています。松永セカンドダウンに変わります。松永ブレザーズセカンドダウン10、パス不成功。今度は中央に切れ込んできたワイドレシーバー0番へパスを投じました。0番これをキャッチしようとしましたが、それを確保できず、パス不成功となっています。松永サードダウンに変わります。松永ブレザーズサードダウン10。さあ前が空いてる、走路ができた、どこまで行くか、エンドゾーン行った、タッチダウン。ここで松永カウンターを見せた、カウンターを入れたドロープレーを展開しました。相手の裏を突くように時間差で左オープンを29番独走、味方ブロッカーで大きな壁ができまして、その通路を一気に駆け抜けてタッチダウン。
昌栄ブレザーズ6点追加となります。見事タッチダウン上げました昌栄。29番 は柏原、近畿大学出身。そしてキック決まりまして1点追加、昌栄ブレザーズ56点、三重ファイヤーバード0点となりました。さあ後半も順調に試合を展開する昌栄、キックオフにより試合再開です。ここもスクイブキックしビッグリターンを避ける形にしました昌栄。三重自陣28ヤード付近からの攻撃となります。三重ファイヤーバード自陣28ヤードからファーストダウン10。さあドロープレーに入ります。タイミングをずらした形で中央へのランプレー、キャリア27番、これが構想してか約3ヤードゲインとなっています。キャリア27番は3本すげ、東北大学出身のチームのバイスキャプテンです。三重ファイヤーバードセカンドダウン7、ボールオンは自陣31ヤード。さあ一気にいった、タッチダウン。ここでパスプレーに転じました三重、しかしこれを予測して昌栄19番が見事に上がりまして、このパスをインターセプト、そのまま一気に独走しましてエンドゾーンに駆け込んでタッチダウン。昌栄ブレザーズに6点が入ります。見事インターセプトタッチダウンを上げましたのは昌栄19番の新井、近畿大学出身。そしてトライ4ポイントのキックも決まりまして1点追加、昌栄ブレザーズ63点、三重ファイヤーバード0点となりました。さあ第3クォーターはまだ残り3分36秒という状況ですが、昌栄がこのまま一気にタッチダウンを2桁数に伸ばさんという素晴らしい攻撃を披露し続けております。なんとか三重はこの状況打開を図ってほしいところです。昌栄ブレザーズのキックオフ、
さあ三重リターンに入った。右サイドライン際を上がり突破を図りました。自陣30ヤード付近でボールデッドとなっています。三重ファイヤーバード自陣30ヤードからファーストダウン10。さあまずフルバックに中央を突っ込ませます。27番その期待に応えんと中央飛び込みまして約3ヤードゲインとしています。キャリア27番は3本菅、東北大学出身のチームのバイスキャプテンです。副将としてチームを鼓舞せんとその果敢なるプレーを見せております。三重ファイアワードセカンドダウン7、ボールオン自陣33ヤード。クォーターバック9番今度は自ら中央突破、ハンドオフフェイクをしましてその中央付近に自ら体をねじ込みました。タックル受けながら約2ヤードのゲインとしています。クォーターバック9番の日光もここで自らの体を使ってチームの鼓舞をしております。北海道工業大学出身。三重ファイヤーバードサーダウン5。さあ中央突破図ります。キャリア27番この5ヤード自らの体を生かして突破図らんとしましたがしかしフォースダウンとなっています。三重ファイヤーバードフォースダウン3。プレーを選択します。フォースダウンギャンブル。それを中央突破で切り抜けようとしましたがこれは翔英のディフェンス踏ん張りましてノーゲイン。4回目の攻撃失敗となりましたので攻守交代となります。攻撃権変わりまして翔英の攻撃に変わります。翔英相手陣37ヤードからファーストダウン10。パス不成功。クォーターバック2番ランプレーフェイクからワイドレシーバー4番にパス、見事なプレーアクションを決めまして4番へのパスを投じましたが4番これをキャッチできずパス不成功となっています。翔英セカンドダウン10、ボールオンは相手陣37ヤード。パス成功ファースター。クォーターバック2番プレッシャー浴びながら左に流れてワイドレシーバー4番にパス、4番カムバックしましてこのパスをキャッチ攻撃権更新です。翔英ブラザーズファースター。見事なパスを投じましたのはクォーターバック2番の山西近畿大学出身。
4番、これを見事にキャッチしまして攻撃権更新を果たしております。現在協会からのメンバー表がまだいただけておりませんので、4番の選手の確認がまだ取れておりません。ご了承ください。正英相手陣16ヤードからのファーストダウンテン、パス成功。今度は右に展開したワイドレシーバー0番へのパス、これも通りまして攻撃権更新です。正英ファーストダウン。クォーターバック山西、好調なパスプレーを展開しております。このパスを取りましたワイドレシーバー0番は田中、関西大学出身。正英、ここで後半1回目のタイムアウトを取ります。第3クォーター残り1秒を残した段階でタイムアウトを入れました。タイムアウト解けまして試合再開となります。正英相手陣6ヤードからファーストダウン2ゴール。パス不成功。クォーターバック2番、中央切れ込んだワイドレシーバー0番にパスを投じましたが、これはディフェンスのカバーありましてパス不成功となっています。ここで試合終了となりました。第3クォーター終了時点ではありますが、ここで三重の試合、ここでコールドゲーム成立という形になりまして、ここで試合終了となりました。試合終了となりまして、正英ブレザーズ63点、三重ファイヤーバード0点となりまして、正英の勝利となりました。三重ファイアーバード厳しい戦いとなりましたが、しかし見事に奮闘し最後まで勝利にこだわる素晴らしい戦いぶりでした。ナイスファイトでした。そして正英も素晴らしい戦いで完勝しまして見事でした。ナイスゲームでした。三重ファイアーバードナイスファイトでした。両チーム素晴らしい戦いぶりありがとうございました。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながら、そこでは評価されず、失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのは心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という2人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並み居る強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。
かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえ劇的に世界が動き変わります。それは大学で名を轟かせたスタープレイヤーがもたらしてくれるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。そして次へと進むこの物語の続きを楽しみとしつつ、この配信は一旦ここで終わらせていただきます。皆様、長時間にわたるご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は X2 ウエスト、X3 ウエスト全19チームの共同企画によって実現いたしました。その企画にご賛同いただきました企業の方々、そして個人の方々のご寄付ご支援によりまして、この企画は実現しております。皆様のご厚情大変ありがとうございます。そのご厚情をもちまして、この会場にお越しいただくことがかなわない方々、このお時間にこの試合をご覧いただけない方々にも、この熱戦後ご覧いただくことが可能となりました。今後もこの活動を続けていきたいと思っております。ぜひこの企画にご賛同いただける方々は、この配信の YouTube 欄説明概要欄にありますショッピングカートをご覧いただき、その企画にご同意いただける内容でご協力いただければ幸いに思います。その機会叶いましたらまたお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。